皆さんこんにちは。伝説資材卸の栗田電機です。私はショールーム担当の高市です。今日のテーマは鯛めしってどんなものです。やっぱり愛媛県とかは海に囲まれていて、結構お魚料理とかも美味しくって、で、一般的に思われる鯛めしっていうのはご飯の、炊き込みご飯みたいな感じのちょっとアップその炊き込みにお魚の身が入ってる鯛めしもあるんですけど、宇和島の方では鯛めしって言われてもお刺身の鯛を白ご飯とかの上にのせて、大葉や卵とかで溶いたものをかける生の方の鯛めしもあるようなので、2つのバリエーションがあってすごい美味しいです。松山でもそういうのが食べれるお店がありますので、ぜひ来ていただいて、そのついでにこちらショールームテラシアまでお越しください。ありがとうございました。